はい、こんにちは。今日はですね、急須の切れのお話をしたいと思います。僕の、ブログとかをご覧になってですね、このことちょっと質問が来たんですよね。電話していただいたんですけど、まあそれちょっと話したら、訓練校の後輩の方で、で僕がいたメーカーの、釜を、買って作られてるということで、まあお答えしたんですよね。で、まあだからせっかくだから動画でもね、言っとこうかなと思いました。で、僕以前ですね、個展をやってた時に、注ぐ器っていうね、本当急須100個ぐらい出した個展をやったんですよ。で、その時にこれについて、かなり調べたし、実際に実験もして作ってですね、どうなのかっていうのをやりました。で、あ、なるほど、こういうことだ。自分なりにこう理解できたことがあったので、ね、お伝えしたいと思います。まあそうですね、とりあえず、もう僕はヨタ話が多いんでとりあえずもうね、答えからいっちゃいましょう。切れる法則っていうのがもうある程度、法則っていうかその条件があるんですが、まずですね、もう一番のこの今回の動画の肝はですね、このこうなったこの急須の注ぎ口の角度が何度なのかにつきます。はい、急須の中心、それからその注ぎ口の角度、これをまあ水平線上からこう何度にすればいいか、ここですね。で、これがですね、いろいろ実験して、あ、なるほどなるほどって分かったのは、ここが15度以下になってれば切れます。間違いなく。で、もちろんですね、以下ですから、もう0度でもいいわけですよ。全くこの角度ついてない状態でもいいんですが、そうなるとですね、まあ、仮にこれがこうなったとしたら、ここまでしか今度お茶が入らないわけですよね。それじゃちょっと困ると。かといってこう、ぐーんと上がってるのもですね、非常に使いづらいわけです。ですから、まあ、ある程度上の方で15度以下にしておけば、まあ、大体切れます。はい。それからですね、それ以外の条件っていうのも、いろいろあります。まずですね、口元の注ぎ口の、この注ぎ口の、厚みですね。例えば家にある夜間とかね、コーヒーをこうやるときの ああいうやつって金属だから必ず切れますよね。あれは薄いからなんです。薄いから切れやすい。で、ある程度この注ぎ口の形が変わってても金属のものっていうのは切れがいいんですね。ところがその焼き物の場合はですね、そこまで薄くは技術的にも、まあ、物理的強度から言ってもできないわけですよね。だからもうその妥協点を探す必要があります。でもなるべくは薄くした方がいいですね。それからですね、この長さ、長い方が切れは良くなる傾向にあります。でもあんまり長くするとね、かっこ悪いんですよね。で、取っ手もそうですよね。持ちやすい取っ手って長い、自分の手にスポッと入るサイズなんですが、作品として置かれてる急須はあんま長いのはね、かっこ悪いと思いません？ここビューンって長くて、ここはブーンって長かったら、なんだこれみたいに、なるので、やっぱりこう、ボディに対してちょちょってついてるようなね、おしゃれでかっこいいのかなと思います。それからその、よくあるのが、この注ぎ口の先端の形状ですね。で、これは、いろいろね、皆さん、持論があると思います、プロの方は。でも、僕がいろいろテストしたり、調べた結果ですね、あんまり関係ないです。で、それどころか、ここあんまりこう、斜めにしちゃうと、かえって垂れやすくなるんですよ。こういう形状と、こういうことしない形状を比べたとき、例えばですね、こうやって垂れる垂れない、切れる切れないっていうのは、ここにある液体、お茶とかが
こっちへ戻る方が楽なのか、こっちへ落ちる方が楽なのかということです。で、液体はまあ温度が上がればだんだん下がってきますけど、あの表面張力と、ね、粘度って粘りが若干あるわけですよね。だからあんまりここがこう斜めになってると、この面積広くなりますよね。そしたらこういう状態になる。この人がよいしょってここまで戻るよりは、ポタポタとかテレテレってこっち行く方が楽ちんなわけです。まあだからあんまりこうしない方がいいんで、ある程度まっすぐの場合はこうなったやつはもう、あ、じゃあこっち戻ったら早いねみたいな感じでスッとこう戻るんですよね。だからあんまりこう斜めにしない方が僕はいいと思います。それはもう実験して確かめてくださいね。ちょっと想像してもらえば分かる。こうなってこう戻した時、こうなってこう戻した時、どっちがここにある、ここまで来てる液体はどっちが楽なのかね、試してみてください。で、それからあの、まあそうですね、それぐらいかな。それからですね、はい、ここからヨタ話が始まりますけど、急須にまつわる誤解っていうのが、あの僕もいろいろやっててね、人にも言われたし、まあ、僕もそういうのいっぱいこうネットとか本でも見ましたが、あの確かめると結構嘘っぱちも多いんですよね。例えばですね、まあ最近の方はどうか知りませんけど、こういうね、あの注ぎ口があって、こうやって立つ急須がバランスがいいんだみたいなことをね、よく書いてあります。これはなんかですね、まあ、ちょっと伝え聞いた話で、かあの確実にそのエビデンスを取ったわけじゃないんですけど、これちょっとあの有名なあの、ね、その人が言っちゃったらしいんですよ。昔立つやら面白いやらみたいな感じで言ったのが、立たなきゃダメなんだみたいに誤解されたっていう説がありました。で、実際これ立つか立たないかはもうぶっちゃけこの取っ手の形状に左右されるんですよね。でしょ？でしょ？だからここをラッパにこう開いてれば立ちますよね。ね。で、そうかと思えば丸くしてれば絶対に立たないわけですから、これ嘘っちゃ嘘です。はい。それからですね、あのこれはね、あの僕の、あ、そうですね、お袋世代とかに多い誤解ですけど、注ぎ口にこういうあのビニールっていうかね、あのキャップみたいなのついてますよね。で、ご覧になったことある方多いと思うんですけど、これがついてるから切れがいいんだとか、切れないからつけた方が良かったみたいなね。これですね、あのこれもね、あの嘘です。あのこれは出荷するときにね、鎌本さんが出荷するときにここが破損しないようにつけてたのを、販売する人たちがわからないで取らずに置いたのをそのまま売っちゃって、あ、こっちの方が切れるね、あ、取ったら、おお、切れない切れない、そんなことがあったんですよね。それでそういう誤解が広まってるようです。で、これね、実際かっこ悪いですし、こんなのつけたままで使わないように、してください。で、僕はそのさっき個展でね、100、それもね、作ったの100何十個作ったんですよ。130ぐらい作ったのかな。で、自分でテストして、あ、これ足りない、これいいぞ、切れる切れるみたいな感じで出したのを、また嫁がこうチェックして、あ、ダメダメとか言ってね、省かれて省かれて100個ぐらいになったっていうやつだったんですけど、まあ急須の個展ものすごい止められました。先輩とかもその師匠に、もうそんなの絶対やめろと、やめろやめろみたいな言われたんですよ。でも俺はやるとか言ってやったんですけどね、確かにやめた方が良かったかもしれません。売り上げはそんなに変わんなかったですけど、急須ぐらい人によって意見がまちまちな食器はないと思います。2人で使うのか4人で使うのか、ね、丁寧にこう湯冷ましで入れる人がいるかと思えば、ポットの下に置いてジャーってやる、そのジャーってやるときに、お前の急須のこの蓋はちっちゃいから入らん、いや、こう持ってやってくださいよみたいな話なんですけどね、そういう人とか、それこそそのもう散々、知らない人ですよ、知らない人散々けなすんですよ。なん、ここがこうでも全然ダメだよ君はみたいな。で、ショボーンってなってたら、また全然知らない人が来て、うわー素敵これくださいみたいな感じで買われたりとかですね、本当にもう人によってバラバラです。で、まあ、今ちょっと部署変わってますけど、僕の同級生がですね、福岡結構大きな老舗デパートの食器売り場の担当だった時があるんですよ。で、何が一番売れるのって言ったら、急須が売れるって言ってました。はい。なかなかだから普通の作家作らないってことですよね。
で本当に本当に人によってまちまちで言うことが全然違う。で重さとかでもう僕ねびっくりしたのは、あ、垂れるとか切れるなんか気にしないっていう人は結構いらっしゃいました。まあ、別に垂れるもんでしょみたいなそういうことを言う人結構いて、え、あんなに苦労したのにみたいなことがありました。それからあのお茶の作法で実際こうそういう継ぐのがあるんですね。あのそういう時必ずここ布を当てるような所作があるんですけど、だから昔から気にしてないのかもしれません。ただねやっぱりこういうの垂れるよりは切れた方がおおって思われますのでね、頑張ってみてください。どうもありがとうございました。